RS さん、スパチャありがとうございます。よし、ここはあえてレイカーズ優勝と宣言しておきます。いや、そのサクセスストーリーやばいよ、でも。レイカーズファン以外の人でも、どんなストーリーが見たいですかって聞かれたら、レイカーズがこっから這い上がって優勝することだと思う。自分の推しチーム以外のね、優勝を見たいとすれば、やっぱ俺もレイカーズだな。レイカーズとネッツだね。ネッツとレイカーズの優勝は見たいなって思うよね、やっぱり。レイカーズはさすがにシューター取らないと。でも難しいのが、その、スタメン級のシューターを取らないと意味がないと思うんだよね。シューターはいるんよ。いないってみんな言うけど、シューターはいるんよね。それこそマット・ライアンって、なんならもう、ピュア中のピュアシューターじゃん。マット・ライアンは。だし、トロイ・ブラウン・ジュニアも、まあ、3&D、まあ、スポットアップシューター系の選手よね。そう、だから、いるっちゃいるんですよね。で、今、トマブラが怪我してるから、いないように見えてるだけで、まあ、トマブラが戻ってきたら、ストレッチもできるようになるから、まあ、させるのか知らんけど、そう、いるっちゃいるよ。でも、じゃあ、なんで、こう、シューター陣がそれでも必要に見えるかっつったら、その、マット・ライアン、まあ、確かにあの試合、残り1秒で出て、仕事はこなしてくれたけど、じゃあ、なんでその判断を、こう、残り8秒の時にしなかったのか。残り8秒の時にダービンハムがしてた、選択は、ロニー・ウォーカーをコーナーに立たせて、ずっとスタメンをコートに置いてくってことだったよね。で、残り8秒3点差で負けてるんだったら、もうタイムアウト思いっきり取っちゃって、マット・ライアンを先にね、入れててもよかったんじゃないみたいな。したら、あの形でベバリーがドフリーになって、エクストラパスで渡ってきたロニー・ウォーカーのところがマット・ライアンになるんだったら、ね、あんな残り1秒ですげえタフショットなスリー、まあ決めたけどね、決めてくれたけど、あんなシュート打つ必要もなかったわけだから、でもなんでそれをハムができなかったかって言ったら、やっぱりずっとベンチに置いてた選手を急に出して、体が温まってないのに、その状態でスリーが入るのかどうかっていうところまでやっぱ考えるよね。めちゃめちゃ温まってる時のパーセンテージが50%っていうだけで、温まってない時のパーセンテージはなんなら30%ぐらいかもしれんし。だから、なんだろうな。まあそういう意味では確かにシューターはいますと。シューターいるんだけど、じゃあなんでシューターが必要に感じるのか。それっていうのは、その最終盤になっても、体をずっと温めた状態で、スリーを打てる、そういうシューターが必要だよねっていうのが今のレイカーズの問題っていう感じかな。だからそうなると、スタメン級のシューターを取らなきゃいけないから、まあ、当然こっちもスタメン級の選手を出さなくちゃいけなくて、だからベバリートレードを容認というか、トレード賛成派の人がいるっていうのも、なんか気持ちはわかるよね。中途半端なシューターじゃなくて、スタメンで使えるシューター、それこそケビン・ハーターレベルのシューターを取るってなると、やっぱりそれはベバリーぐらいの選手をトレードに出さないと取れないよねっていう。いや、マクダーモットはいいと思うけどね。マクダーモットは狙いに行ってもいいと思う。終わります。お疲れ様でした。